ているんだろうか。絶対的に見落としてるものがあるはずやんな。どこ調べてない？大体調べたぞ。多分何かしらのフラグが回収できてないんやろうけど。ああ、なんかお聞きになりたいことでもありますかな。あんな事件があったから捨てられてしまうなと思って。間違えた。むむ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 。下行ってないね。行ったっけさっき。あー行ったか。あれでも光彦とあゆみちゃんがいないんだが。源太くんはいたけど、光彦くんとあゆみちゃんどこ行ったんだろう。いないね。上かな。わからんね。なんか怪しいとこあるかな。家の中。でもそっか、蘭姉ちゃんやその子城やったらもしかしたら行ける可能性があるところがあるんかもしれんから、蘭姉ちゃんかその子城で行ってみなあかんのかもしれへんな。せやんな、それもありえるよな。ちびっこ探偵くん、捜査の方はどうだい？ダメだね。特に何も進展がありゃあせんね。ありゃあせんね。いやー、ないぞ。でも、石のことじゃないはずなん。結局はあの辺の家の周りのことだから、蘭姉ちゃん、あ、その子か蘭姉ちゃん、どっちだろう。その子に変わってみようかな。その方がいいかな。喋ってみようか。あら、またあったね、僕。この島の秘宝の噂を聞いて、宝探しってわけね。石碑が導く秘宝への道のり。ふふ、私が怪しいやつだって思ってるんでしょう。でも安心して、坊やより早く宝物を見つけて、独り占めしようなんて考えてないから。本当に？私はね、ある人を助けるため、宝探しをしているのよ。無実の罪で追われている人。この小さな島のどこかに隠れている島村家の秘宝をめぐる醜い争いに巻き込まれちゃったの。その人を助けるためには、この島に隠された秘宝が一体どんなものなのか確かめなくちゃって思ってるの。私は島のあちこちにある石碑が秘宝の秘密に関係あるのを突き止めたんだけど、まだ全部は見つけてないの。そこで坊やにお願いをしたいのよ。坊やももう随分石碑を探しているのよね。知ってる石碑のところまで私を連れてってほしいの。その代わり、僕にも協力するようにするわ。どう？きっと、一人で探すより早いわよ。はぁ、なるほど。うわぁ、マジか。マジか。うわぁ、これでもどっちなんやろな。協力してもいいんかな？協力しましょうかね、じゃあ。そう言ってくれると思ったわ。じゃあ、決まりね。断ったって今は何もないしな。どこのことを連れてったらいいんやろな。こんな感じのマップになってんねや。結構広いな、相変わらず。こことここは来てんのか。とりあえずどこに行ったらいいんだろう。
あ、その子姉ちゃんか。ねえねえ、写真を見せてもらったんだけど、誠一さんってかなりいい感じじゃない？あんな人が殺人事件、名探偵その子城に乗り出しちゃうかな。ちょっと乗り出してもらいましょう。その子城やったらなんかがわかるかもしれんから、その子城で行ってみるのもあり。通れない。マジか。何度お見えになられてもお入れするわけにはいかないんですよ。あー、その古城では行けないのか。なんか変な感じ。その古城だったら靴のこと知ってるかなって思う。あ、靴のことか。そうか、スニーカーだ、ブランド。行けんのかな、どうだろう。イサムさんの家から出てぐるっと庭を回った足跡ね。そうか、それはないのか。北川さん、ちょっと京子さんに話聞きに行ってみようか。捜査頑張ってますか？早く犯人が見つかるといいですね。うわー、ないのかー。ないのかー。何もないぞその古城だからといって何も別にないな。その子じゃ別にパソコンが詳しいとかっていうわけでもないもんな。ぬぬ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 ぬ、わからん。聖地の机、ここで仕事をしていたのね。待っててね、私が必ず無実を証明してあげる。とりあえずここには何も手がかりはないわ。窓の外は海。聖地さん、ここから、横と海を見てたのね。うん、だからロマンチック。なんかないかな。聖地さんの感想よね。中身は男の人なのにきちんと整理をしているわ。わわわ。わ、なんもないんか。手がかりなし。そうか、でもそうか。あ、メールか。そうかそうかそうか。上や、一番最上階の部屋見て、行ってみよう。殺人現場か。そう、結局は奥には行かれへんから、クニオくんのお家か。結局殺人現場しか見られへんから、とりあえず先に殺人現場じゃなくてクニオくんのお家行って、ちょっと捜査して、なんか反応がないか。マジで何もねえ部屋だな。じゃあもうあれだな、なんかないかな。あ、ないか、そうか。さあ、一番上に行ってみましょうかね。あ、ここか。
この部屋に兄さんいたんですよ。そしてあの窓から宮田さんと気をつけます。昨日のあの時確かにここに兄さんがもう10人ぐらい来てない兄さん。この窓の内側にガラスの破片が落ちてたんだっけ。一体何の意味があるってのよ。そうか。パソコンについてもう調べてあるわ。そうか、パソコンはもう調べてるから無理なのかな。なるほどね。いやー、なんか難しそうな本ばっか。あかんなぁ。ここでキーワード系考えるわり？そうか、やっぱ落ちてたのはなぜなの？なぜなかなの？っていうのが結局解決してないんか。いやー難しいなぁ。コナン子にとりあえず戻りましょう。ラン姉ちゃんやからとかなんか意味あんのかな。むむむむむむ。それにしても難しいわね。せやね。よいしょ。でもいけるんやったらやっぱりランネちゃん視点で探索漏れがあるね、あのおっちゃんやったら探索漏れがあるところのパーツがひあの回収できるやろうから、まあ、ちゃんと全キャラで行くべきではあるよね。いけるかどうかわからんけど。お父さんとお話ししてみたいとかって言ってるのか。屋敷の中にはあらかた探し終えたが手がかりはない。あとはあの上に見える鉄棒が気になるぐらい。あの上に見える鉄棒が気になるぐらい。はあ、あれか。あれか、鉄格子みたいなやつか。鉄棒？そうか、でも毛利のおっちゃんがそこにおったら調べられへんねんけどな、実際問題。おっちゃんはあれが気になるから結局あそこに居座ってる状態なのか。なるほどね。あれ絶対キーマンになる可能性はあんのか。調べてないね、確かにね。あそこからなんかあったみたいなことは全体的にありえるから、いや、とりあえずラン姉ちゃんで奥行けるか確認してみましょう。あ、本土から来られた名探偵毛利さんの娘さんですか。こちらはイサムさんの殺された事件現場です。地面がぬかるんでいたためイサムさんの足跡がはっきり残っていましてね。ご覧になりたい。さすがに名探偵の娘さんでも一般の方を現場においでするわけにはいかないんですよ。あー、ラン姉ちゃんでも無理か。なるほどね。これ一箇所ぐらいなんかミスってるとかないんかな。あの脱出ゲーム系やったらこういうのって一個一個ずつ絶対に調べなあかん的なやつが、なんか風潮みたいなんだけど、これはあんのかな。こうやって一個ずつ一個ずつやったらなんかキラッと光るものがみたいな出てきたりすんねんけど、これにはないですね。むむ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 、あじゃ。あ、でもこの家2階やんのに2階ないってどういうことなんやな。2階に行かれへん、この家。なんなん、お風呂場から2階に行くんか。あと何や。いや、でも特に何もないぞ。とりあえずお父さんに変わるか。やっぱそうやんな、お父さんに変わるしかないよな。むむむ。お父さんに変わらなあかん。お父さんし、お父さんも新一もどうしてこんなことが好きなのかしら。おじさん、
俺はそろそろイサムさん殺しの現場を捜査しに行ってこようかと思うんだが、もっかいだけおじさんになるか。しゃあないな。こんだけコロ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 キャラチェンしたらあかんねんやろうけど、しゃあないわな。おっちゃんしかあの現場には行かれへんってことだけが判明したから、まあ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 いい情報は出たと思っておこう。いやー、天下の毛利小五郎様やな、まさしく。こいつじゃないと奥には行けないということなのか。悲しいな。なんだかんだ言ったって大人やねんなって思ってしまうわ、こういうネットを見ると。どうしてくれ毛利探偵、毛利探偵殿、こちらは異常ありません。どいてくれ。あざーす。すんなり飛ばしてくれ。これはそうか、もう一つ足跡があるんだな。家を出てぐるりと回った足跡やねんな。ぐるりとぐるりの足跡ねんな。ぐるっと家の周りを回って再び玄関に戻っている。何のためにこんなことをしたんだろう。あ、同じことの繰り返しか。 OK、 じゃあこれは調べやる必要性はないね。ここに入られへんのかね。そうか、現場交換のために入ってあかんのか。現場検証済みましたかな。疑問が終わりですか。あー、なるほど。うむ、状況から見て誠一さんが犯人と思われるのは確かですが、もし誠一さんが本当に犯人だとしたら、どうして逃げもしないで翌朝まで家にいたんでしょうか。それは私にも分かりませんが、殺人犯の心理なんて常識じゃ考えられるもんじゃないでしょう。それに、じゃあもし別に犯人がいるとしたら、その人物はどうやって足跡も残さずイサムさんの家に入ったんでしょうね。木にロープを張っていたのかな。自分で足跡を消したとか、風船か何かで。自分これかな。歩いた後足跡を自分で消していくんですか。それだとどうしたって消した部分が不自然にデコボコになるはずですしね。その跡が全くないってことは、その可能性はなく、この可能性はないでしょう。そうか？あ、一応他のやつがあんねんな。見れるな。木にロープを貼った。我々も周りの木を全部調べ尽くしましたが、ロープを縛ったような跡はどこにもありませんでした。その可能性はまずないですね。なるほど。もう一個聞けるぞ。風船で、ね、何やったっけ？ティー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 って何やったっけ、あのゲーム。忘れてた。あ、間違えた喋っとったら間違えた。何やったっけ、あれ。バルーンファイト何だっけ。風船か何かで飛んでった。そりゃ漫画見すぎですよ。人間が空を飛び上がるのは大変なものです。そんな大きな風船や気球やハンググライダーなんかをこの島なんかで持ってあるとしたら、目立ってしょうがありませんな。まあ面白い発想ですが、現実的ではありませんな。まあでもこれを聞いた後に調べるのはあり。だから奇妙な足跡か。これを見てこっち側じゃなくて反対側か。こっち側や。ふにわさんね、何か妙だな。出てこないじゃないですか。キーワード、足跡。国尾さんの家から勇さんの家まで続いた足跡。前夜雨が降って泥になった地面にこれが残されていた。どうやら勇さんが自分の家帰ったらしい。なんか引っかかるのはなぜなんだろう。なぜなんだろう。お、泥だらけのスニーカーがあるな。他に泥のついた靴がないところにいたけ、事件等やこのスニーカーを履いていたんだな。
そうだな、雨が降っていたんだからこのスニーカーで十分だ。それしか出てこんのか。ここ調べんのおっちゃんだけなんだよ。部屋を荒らされた後はない。後ろから頭を殴られたそうだか、顔見知りの犯行だったのかと。花瓶凶器なら被害者はこれです。後頭部を殴られた次にで即死であろうと。机の下とかなんかねえか、おっちゃん。机の下とかなんかなんかないかい。ここに黄金像が飾ってある。お風呂場だ。そうかそうか、黄金像は金木だから。そうね、これはいいや。違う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 、お風呂場、お風呂場入んなよって言ってた。お風呂場あれ入れんじゃねえかな、もしかして入れんのかな。あでもそうか、中にはいないねみたいだなっていうか、そうか、はい、そうか、何も関係ないんか。お風呂場で足洗ってるとかないのかな。くそ、ドロドロドロ落としたみたいな。くそ、そういうのはないのか。わかんねえなー。この人にもう一回喋りかけてみる。何か手がかりは見つかりましたか。見つからんから探しとんだろう。いやーなんかすっげー積んでるな、嫌やな。私はここの家で飲み会した後に寝て、そのまま靴履いてぐるっと帰ってっただけやと思うねんけどな。窓とかの調べるとかっていうのがないから、ないよな。難しいな、普通に難しいな。そうだ、進めないよ。なぜ引っかかるんだろうか、やれな。それだな。毛利のおっちゃんでも解決できんのかな。コナンじゃないとあかんのかな、やっぱり。北川さんか。あ、間違えた。お、コナンのやつ来ないな。あ、そうか、なるほどね。そっかそっか、コナンくん、そうか、元太くんがいたから。そうか、なるほど。そうか、戻ってきてるんだ。コナンのやつ来ないなって言われた。すまねえ、忘れとった。そういうことか、全然それを分かってなかったわ。でもなんかこれ同時になんか操作しなあかん気がしてきたな、これって。なこっちで分かったフラグ回収がこっちでも分かる可能性があるよな。そうよな。
けど、とりあえず重たん。おう、コナン、猿の石を見つけたぜ。おお、この屋敷と村の間の山の斜面にあったんだ。猿の石見っけ。猿、猿、猿ね。暗号は下ね、下側にあって、のこに、のこに、何それ、のこにって何、のこのこの親戚かなんかかな。分かったか。じゃあ俺は次の石を探しに行くからな。おー、なるほどなるほど。右側の斜面とうんたらくんたらでしたら、で、山の斜面になったんですけど、山の斜面がわからんわ。あ、あゆみちゃんだ。こっちに行くと村に出ちゃうのよね。ってことはやっぱり森の中を探さなくちゃならないのか。よし、決めた。ザン、入ってた。あゆみちゃん頑張ってるみたいだな。何か新しい手がかりを見つけたかな。で、これで戻ったらいいんだね。なるほど。少年探偵団のフラグがまだ終わってないから、こっちを優先しないといけないってことか。で、あゆみちゃんが戻ってるでしょ。戻ってないやないかい。うそ、あ、おっとおっと、びっくりした、おらんかと思った。あ、コナン君、鳥の石を見つけたよ。ニワトリが書いてあったわ。このお屋敷から村の広場に出る道の脇の草むらに隠れていたの。暗号は、石の上にあった、鳥やね。とりあえず、鳥ね。鳥で、せたかしね。オッケー、ありがとう。石登って読むの大変だったんだよ。じゃあ次の石を探してくるもんね。ありがとう。調査されるやん。ぐいぐい来るタイプの女の子やった。わ、これ大変やん。これ大変やん。これ横に行っても出てくるんじゃん。あって言うんじゃん。ほら、あって言う。あれ、あってならんやん。なんだったって、なんだったって、出ていい。いや、おらんし。うわ、出てこんへんな。あ、これ多分場所の段階でフラグあるんか、ちゃんと。うわ、めんどくさ。うわ、出てこんへん。光彦がおらんから、右側は出てこうへんから、下側か、下の広場に行った道中の道とかにあるんかな。あ、あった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 。あ、光彦くんや。島はこの村に、島は中心に東西に分かれてて、東に犬の石、西に虎の石があるわけですね。ということは僕の感じは北の方が怪しいですね。ちょっと光彦、あいつはなかなか頑張ってるみたいな。そろそろ新しい手がかりを見つけるかもな。で、戻ろうか。光彦はと、なんでそんなさ隠れておくべよ。コナン君、待ってました。いや、大変でしたけど、ウサギの石を見つけました。ウサギ、ほうほう、ウサギ、おー、石。村の広場の外の林の中にありました。暗号は上で、え、これ上とか下とかあんのかな。上、下、間違えた、えって書いちゃった。上、下とかあんのかな。遠野とで、下ね。これでいいんですよね。じゃあ僕はさらに探してきますから。いや、他のやつ上か下か書いてねえよ、私。やば。そうか、上か下か関係あるのかもしんない、これ。そうか、上か下か、ちょっと見ながらみんな探すか。じゃあしゃあないな。おお、ねえねえ、あそこにある足跡なんか変だよね。変、何が変なんだい。なんか普通の足跡とは違うような気がするんだけど。